はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンクエストモンスタージオカ3プロフェッショナル続きやっていきたいと思います。今回はですね、またね、ちょっとね、3つのね、昔のリクエストをね、ちょっと紹介したいと思います。というのが、ドラクエね、ドラクエ7の神様オルゴデミーラね、まあ、このパーティーなんですけど、まあね、2体、この神様とオルゴデミーラぐらいしかね、ドラクエ7でね、ボスという感じのね、モンスターがいなかったので、あとは雑魚キャラとかね、混ぜるしかなかったので、とりあえずね、まあ、神様とオルゴデミーラ、神様を使ってくださいってリクエストと、まあ、それ1個消化ですよね。あと、ゼメルギアス1枠が見たいですっていうのもね、まあ、ずーっと待たしてた感じなので、まあ、それと、1枠プオーンがね、ものすごく好きなので、まあ、プオーンを使ってくださいっていうね、この3つのリクエストあったんですけど、まあ、これをね、やっていこうかなと思います。というのがね、本来ならね、もうずっと前に出してたはずなんですけど、まあね、後でね、この後にね、やはりまあ、今リクエストやってないんですけど、まあ、休止した理由なんですけどね、まあ、その後にやっぱりいっぱいね、何百件ってリクエスト来まして、まあそこでね、自分の出してください、出してくださいって主張がちょっと止まらなくて、それでね、休止したってのもありますけどね、それが原因でちょっと出せなかったのもあるので、今ね、リクエストを休止したということで、まあこうやってね、だんだん出していけることがね、できるのでね、自分もちょっとスムーズにできる感じになったので、まあ今回ね、これ使ってやっていきたいと思います。なので見た感じね、まあ、プオンとかね、ゼメルギアスそうなんですけど、呪文系ですね、全体的にね。全部賢さが1000超えてるので、呪文メインでいくと思います。なので、まあ、サブとしてね、この竜王とか、前回使った竜王とかね。あと、ミストバーン。まあ、ミスターガーディアンですね。ミストバーン。もう、硬さにおいてはね、やばいですよね。まあ、2000は超えてないんですけど、これ、ありとあらゆるいろんなものがついてるので、あとね、万能型ピサロ。まあ、弱点といえば、HP と守備力ですね。あとは、ハーゴンもね、何気にね、賢さが高いので、これを使ってやっていきたいと思います。はい、ですね。なんかこういうパーティー、つい最近使ったような気がするんですけどね。使うと、出てきますよね。なんだろう、これ。ジバルンバ。ジバルンバでしょ？ここもね、ジバルンバあるんですよ。ジバルンバ、ジバルンバ。まあ、チェーン繋げばね、こういうパーティーは楽なんですけどね。まあ、身代わり効かないので、身代わり効かないのでどうしようかな。まあ、かくらの叫びでもいいかな。まあ、最後のあがきでしょうね。まあ、調整配合してレベルがどのぐらいあるかなんですけど、まあ、マックスまで鍛えてる可能性あるんでね、マックスまで鍛えてないの分かった時点でね、軽い攻撃かわすんですけどね。うん、まあ、身代わりやってくる最後のあがきパーティーですね、完全にね。まあ、こういう時チェイン持ってればいいんですけど、あいにく今回持ってきてないので、まあいいんですけどね。お、晴天の霧。だから最後のあがきが限界突破するってことですよね。まあこういうのを使えばいいんですよね、レベル低かったらね。はい、暴走。オフ。まあ、こうなってしまうとちょっとまずいってやつですよね。爆発して相当食らうので。はい。で、最後の楽園はついてなさそうなので、とりあえずね、ゴリ押しでいけると思います。こっちも落ちるけど、別にいいです。はい、ジバルンバ。ドルマットーン。これもね、跳ね返ってきてね、何台かこっち落ちますね。で、落ちてもいいです。というのが、オルゴデミーラが最後の楽園持ってるので、まあ別にゴリ押しでもいけますね、これはね。はい、ジバルンバ。最後の楽園かな。楽園だったら楽園でいいですけどね。あ、あがきだ。はい、あまり食らわないです。で、落ちて、もう一回行くかな。行かないか。行かないので、まあここは命令でね、防御。まあ攻撃でいいかな。はい、ジバルンバで勝手に落ちるのでね、これが爆発で跳ね返ってくるので、お、爆発体質、メガンテ。ドン。
あがきじゃないんですよね。自分が爆弾は入れなかったのはね、こういうことなんですよね。で、裏メンバーで、あ、これ違うね。そう、自分のあれとね。なので、まあ、ここはジバルンバが、まあ、合体しますよね、これおそらくね。まあ、合体するんであれば、まあ、こっちも入れ替えましょうか。まあ、最後のあがきパワーはね、ああいうのがあるんでね。あ、亀に来るんだ。あ、亀に来るんだったら、にがりやっとこうか、一応。で、ここが、霧でしょ。で、テンション、遊び人のマイム。テンション、これでいきます。右の亀が合体したってことは、あの、最後の楽園発動する可能性ありますよね。だからゼロ章を使ってくる可能性もあるし、全部を捨ててね。ちょっとわかんないですけどね。だから霧が決まればもう勝てるってことですよね。あまり効かないと思います。効かないといえどね、まあ200くらいは通ってるので、万能型ピサロなんでね。はい、冥界の霧。これが決まればもう倒してしまえばいいだけなので、回心完全ガードついてないね。HP が高いと思うんだよね。はい、マヒアデドス。こういう場合は呪文がね、やっぱり有効なんでね。はい。やはりついてました。はい。冥界の霧をね、使われるとこうなってしまうのでね。はい、勝ちです。まあ、ほんとか、チェイン使えば楽でしたね、今のパーティーはね。はい、次なる対戦相手。まあ、合体とね、あの、一番右が回復系で気に来るでしょうね。なので、まあ、合体するでしょうから、冥界の霧は必要ですね、とりあえずはね。冥界の霧。ジバルンバ打ちたいところなんですけどね。身代わり、ここがテンションでいきたいと思います。合体するでしょうからね。しないかな？合体しないね。まあ、始まりの守護者がついてるのかな、じゃあ。じゃあ、とりあえずジバルンバは正解ってことですよね。2段目なんでね。暴走頭脳のジバルンバなのでね。ただ火力がそんな高くないので、やはりね、神様との重ね掛けが有効ですよね。ジバルンバパーティー作ってくださいっていうのもあったのでね。ただ全部ジバルンバにしてしまうと、やはりそこはそこでね、長所でもあり短所でもあるので弱点になったりするのでね。このおそらく効かないでしょ、あんまりね。始まりの守護者ついてると思うので、ついてなければね、こんなダメージ少ないはずないので、まあ、とりあえず1ターン目は捨てですね。冥界の霧とかいろんな受けるとき打って、まあ、ゼロ章使われたらまずいんですけどね。あの、聖なる守りとかね、あんなのあればいいみたいですけどね。はい、ジバルンバもちゃんと打ってくれます。光の刃文。バイメリト。やっぱ2ターン目勝負ですよね。ウバーハ、マジックガード。もうじわじわ行きましょう。アイアンゲーザー。硬いと言うよね。まあ、銃は通るのでね。ジバルンバ。1.2。お、チェイン。最後のあがきパンにね、これやられるとね、結構まずいんですよね。あがきが発動しなくなるので。ブオーンが身代わりでいいかな。お、合体。究極行動早いになりましたね。究極行動早いになったとてね、あちらが早くなるので、じゃあもう全部ブオーンが身代わりで、まあ、固めてしまえばいい話なのでね。もしかしたら切り使ってくるかもしれないので、まあゼロ章とかね。押すわけで、要は今の押すわけで、あのスライダーガールがね、まあ、速さのあれだね、星降りのサンバとか使ってくると思うのでね、踊り予測とかやればね、また違ったりするんでね。もう、さすがに HP 高いね。
あれですから。お、ビッグバン呪文系使ってきますね。はい、これで固まっても動けないので、ね、不穏だったら落ちたとしてもね、生き返らますので。ただ最後の楽園とかね、あの一番右の回復系ユニコーンが邪魔くさいのでね、まあ、あれさえなんとかしてしまえばいいので、ね、こうやってる間にも次から次へとジバルンバが発動すると。はい、合体の弱点です。落ちてしまうんですよね、ジバルンバ。長いや、どこに行くかでまた次か、ここ落としてしまえば、あ、落ちましたね。だったらもうバーンだけなんで、カラミティーウォール。これ全体食らいますね。カラミティーウォール何気に強いんですよね、イオマータ。これ爆発系なんで、ね。お、グランドネビュラ。落ちるかな？神様あたり。ああ、そうでもないな。赤い霧。これで攻撃系できないのでね。赤い霧解除までということで、まあ、変えなくていいかな。まあ、赤い霧になったのでね、呪文は使えるので、呪文使えるんだったら、回復系いないのか。あ、いるか、ザオリク。ザオリクでしょ。ジバルンバはもうジバルンバ切らさないですね。で、呪文使っていく。呪文、カラミティーオール。うん、どっちだろうな。呪文予測とかでもいいけど。あら、終わっちゃった。次行きたかったんですけど、達人マスター。スタンバイ行く前に行けましたね。はい、達人マスター。普通に勝てました。じゃあ次行きましょう。はい、オムドと、あ、いろいろいきますね。冥界使っちゃおうか。冥界じゃないね、ここはね、身代わりだね。身代わり、ジバルン、よいしょ、はい、いきます。はい、合体、オムド、どうです。まあ、ジバルンでしょうね、これはね。始まりの守護者ついてる可能性があるので、冥界打ってもいいんですけどね。よいしょ。まあ、わかんないんでね。ついてない可能性もあるので、とりあえずオルゴデミーラで様子見れるのでね。ついてなかったらもったいないのでね、さすがに。はい、暴走相撲。暴走要塞からのジバルンバとかってくるとね、貫通したりするんでね。あと、捨て身とかも貫通するので、ミオン枠だとね。それがちょっと怖いですね。身代わりがどこまで身代われるかって話になってくるので。はい、テンション。長いや。あ、行きますね。遊びの前に。はい、カラーのテンションシフト行くかな。行かないか。まあ、2回、3回行動なのでね。お、アイアンゲーザー。はい。まあ、始まりに守護者ついてたといえどね、まあ、こうなりますよね。はい、リザ、モージャリザ。アイアンゲーザー。なので、これは先にね、冥界打つ必要ありますね。ジバル聞いたっけこれ。地面向こうじゃなかったっけ。でもジバマーター聞くってことは聞くんだよね。さすがに全モンスター何が効かないとか覚えてないですからね。アイアンゲーザー、あ、聞くね結構ね。お、アイアンゲーザーがゼロ。ジバル、あ、そっか、ああなるほどね。じゃあここが今度は身代わりで冥界。どうなんだろう。じゃあジバルン聞くかな。テンションでいいか。じゃあテンション。あ、え、アイアンゲーザー使ってくるんでね、今のお裾分けはアイアンゲーザー封じでね。あ、でも跳ね返してどうなるんだろう。あっちも効かないんじゃないかな。まあ、その前にジバルンでどうでも刺してくれそうですけどね。あ、いけました。ウザウラル。冥界打つ前にやってくれればいいんですけどね、これね。遅いんですよね。はい。まあ一応通りますけどね。まあ先にね、冥界打てればよかったんですけどね。ジバルンバ先発動するんでしょうがないですよ、今のはね。自分の、まあ、ね、ミスですね、今のね。まあ地面系なので100が通ります。いかないかな？お、猛者ついてんのか。まあ猛者リザウですからね。それはそうですよね。冥界。これでリザウラルが効かないです。
なので撃ってきたとしてアイアンゲーザーなのですけど、もう落ちてるのであえて行動できないのでね、これで落ちるはずですけどね。まあ、このメラガイアとかもそうなってくると意味ないんですけどね。非ブレイクがついてるのでメラガイアは食らいます。はい、落ちます。で、あと一旦こうなってくると、冥界がね遅かったことによりね、先ほど失敗したかなと思いきや冥界が残ったまま次のスタンバイに残せるので、冥界残しといて、まあやばくなったらね、こっちもね、オルゴデミーラを合体して隠してって手もあるので、このイッタブルがねおそらく使ってくるんじゃないかな、最後の楽園を。わかんないですけどね。この魔力の暴走のジバルンバも会心完全ガードが効くのかどうか。あ、会心完全ガードついてない。地面系ですね今回はね。メラガイア、非ブレイク、どうだ。アスミンの前テンションアップ。これで光の波紋とか最後やればいいんですけどね。守備力増加、アイアンゲーザーなので、これ次のターンでね、このアイアンゲーザーも封じれるので。メドローはこれどこに行く。ゼメル落ちたかな。落ちたね。下手なことしない方がいいかな。じゃあ、固まってるうちにどうするかですよね。はい、合体していくんじゃないかな。ここでお裾分けターンなので、お裾分けアイアンゲーザーとかじゃ封じれるってことだったんでね。どうしようかな。じゃあ、そうか、生き返るのないのか。ないんだったらゼメル変えようか。もったいないもんね。ここが何ついたっけな。 あるか、これでいいや。リストバーンで、身代わり、あ、違う、ここ身代わりだ。身代わりの神様か。冥界ついてるね。冥界、ジーバルンが使えないので、ジーバルン使えないってことは、クオーンとデミーラが対象か。で、ここが身代わりか。身代わり、冥界、世界樹の恵みターンだね。あ、これ使えばよかったかな。とりあえずは予測もあるけど、どうしようかな。ジバルンでいいか。行きますわね。ゼロ804。今のゼロってのはなんだろう。ギャンブルボディ、違うな。これでとりあえずは生き返られないので、行ったかな。やっぱそうだね。いやー、ひどいハマり方だなこれ。しかし、いけました。はい、ということでね、今回またね、また3つのリクエスト複合でやってみました。というのがね、対戦で、前回のね、最後のあがきパーティー、作った時に、普通のね、フリー対戦とか団位対戦とかありますよね。で、団位対戦でやってたんですけど、相当負けたんでね、多分200ポイント以上は持っていかれてるので、ランクも下がりましたしね。下がってもいいんですけどね。あんまランク気にしてないので。ランク下がるとね、相手もね、そんなね、強いの出てこなくなったりするんですけど、それでね、勝てたりもあったんですけどね。でも、今回はね、その分取り戻しましたね。なので、ずっと第二対戦だったので、またランク上がったのでね、実はね。なので、相手もね、達人マスターとかね、結構出てくるのでね。それ以上行くと、本当にガチ勢になってくるので、こっちも本気のガチ勢でやらないとね、
間に合わなかったりするんでね、そうなってくると絶対勝てないので、ネタパだと。さあ、フリー対戦とかね、やっていくしかないので、そうなってくると、相手にね、本当にムラが出ちゃうので、まあ今ぐらいがね、やっぱ自分的にはちょうどいいんですよね。この達人マスターあたりがね、やっぱりね、まあ緊迫した戦いができるっていうね、なんか自分の中でそれがあるので、まあ経験上ですけどね。まあパート300も出せたらね、大体ね、そういうの分かってくるので、まあその中のね、まあジバルンバパーティーとかね、もうありますよね。まあ今回そうですけどね、ジバルンバとかね。あとここが飛型のコツがあったりするので、非ブレイクですね。飛型のコツじゃないね、非ブレイクだね。これがあるので、まあメラガイアがね、強かったですよね。あと、お裾分けもついているので、実はお裾分けがついてて、この占い師のね、予測が全部ついているので、まあ予測立ててもよかったんですけどね、最後なんかアイアンゲーザーしか絶対使ってこないので、まあ対義予測とかすればアイアンゲーザー全部跳ね返るんですけど、地面系一回引かなかったですよね。どうなんだろう、あれ。あと、オムドドレスがね、確か、あれ最後アイアンゲーザー効かないのってこれじゃないんか。オムドドレスはね、合体したら、これがつくんですね。フォースドハクトオーバーチャージ。あ、対義開始とか、それかなと思ったんですけど、なんでゼロだったんだろう、あれ。たまに無効なるのかな、ちょっとわかんないですけどね。まあ、何かしら自分の知らないものがあると思うので、あれはなんで聞かなかったのかとかね。まあ、聞いてみると、あ、そうか、そういうことかってのあったりするので。まあ、そうですね。オムドロレスは合体するとこんな感じだったんですよね。なのでね、やっぱ合体特性とかね、やっぱ把握しておくとね、全然違ったりするので、まあ、自分も把握しきれてないんですけどね、こればっかりはね。なので、今戦ったメンバーにですと、例えば神様だったらね、雷神と雷雲将来が使えたり、まあ、ここがゼメルギアスだったら、神の裁きとね、破壊神。あ、破壊神ついてんだ。与えるダメージの上限が2倍になる。さらに与えるダメージは 0.15 倍になる。なので、今、これディフェンダーだったので、アタッカーにするんだったら、こっちの方がいいですよね。だから1枠ゼメルギアス使った時には、やはりね、こういうのを覚えておくと、まあ、有利だったりします。あと、最後にね、このね、不穏なんですけど、超タフガイがあるんだね。物理で受けるダメージが少なくなる。あと、世界樹の恵み。なので、最後ね、合体しましたね、オルゴデミーラとね。まあ、その時の、まあ、特性がね、こう超タフガイだったり、AI4 回コードだったりね。そして世界樹の恵みがあるので、死んでる味方を遺体を必ず復活させると。オルゴデミーラの場合だったら、超闇の波動とかなりますね。まあ、こんなのもね、覚えとくといいので、そうですね。まあ、こんなのもね、まあ、こういう合間あったら紹介していければいいかなと思います。なのでね、まあ、作ってますのでね。まあ、これと併用して、またね、フリーゲームやり始めたんですけどね。ドラクエ F、ドラえもんね。あれね、かなり笑えるのでね。まあ、実はちょっとやってるんですけどね。だからあっち側にドラクエやってくださいってコメント書かないでくださいね。書くと、まあ、そんなのいいからこっちやれよみたいな風に自分捉えちゃって、ちょっとね、やる気なくなっちゃうので、本気でちょっとそれをお願いしますって言いたいところですね。なのでね、まあ、今回と前回のこのスターティングメンバーね、ちょうどいいですよね。ドラケー1と4でしょ、ピサロがね。で、ハーゴンが2なので、ミストバーンはね、もうオリジナルなのでね。まあ、ここがね、ドラケー3のメンバー入れるんだったら、まあ、3パーティー作ってないんでね。まあ、3パーティーも作りたいですね。今回はね、ドラケー7のメンバー入れたので、まあ、これはこれで残しておいてね、またいずれこっちに入ったりする可能性があるのでね。ゼメルギアスも残しておきたいね。ジバルンバパーティーだったら、とりあえずね、このゼメルギアスじゃなくてね、このプオンと神様いればね、かなり有効だったのが分かったので、まあスキルもこんな感じなんでね、最後に紹介していきますと、プオンが AI2、3回行動、行動遅い。行動遅いがついているので、先手ハンターつけてます。先手ハンターは一番最後に、動くとき有利ですね。行動し終わった相手にね、ダメージを多く与えるとことができるので、だからジバルンバとかはね、行動する前なんでどうかなって思うんですけどね。なので、まあ、これね、不穏でしたら自分外したんですけど、時々リバースとかがついているので、行動遅いがね、行動早いに変わるので、まあ、そういう時になればね、またどうなのかなとかもありますよね。その時呪文使えればということで、暴走頭脳なんかもついてますので、ただ、この不穏が、まあ、不穏呪文ないのでね、ここに何かしら1個だけでもジバルンバ以外の呪文が使えるようなのを置いとけば、また違うかもしれないですけどね。賢さアップ SP、マテリアホース SP、シビリアカップ SP つけちゃったので、もうつけれないんでね、1枠だとね、2枠だとつけれるんですけどね。でも2枠使うんだったらこのパーティーは作りませんね、自分ね。あとゼメルギアスが、時々赤い切りが絶対外せませんね。これ物理攻撃をできなくなるので、ステルスアタックとかできなくなるんですよね。なので、どっちかといえば呪文系偏りなので、まあアタッカーではないのでね、まあ身代わりも関係ないですし、自分ちょっと一回ミスったんですけどね。まあ身代わりね、白い切りだと身代わりとかできなくなるので、まあああいうのもね、まあ、覚えておいてもね、うっかりやってしまうっていう癖がありますのでね。あと、始まりの守護者ついてるので、1ターン目はね、
まあこれでガードしましたね。2ターン目以降はこの HP の高いね、HP バブルついてるね、プオンで磨いてもいいので、まあその間に神様とかでね、この強調フレスの、あの、冥界のキリだったり、あとね、キリ使ってきそうだったらゼロの衝撃使ってみたり、まあそこはやりようなんですけど、ゼロの衝撃使って相手使ってこなかった時のことを考えると、このね、神様も AI に3回行動なので、ジバルンバ2発撃ってくれる可能性あるのでね。はい。そして最後がオルゴデミーナ。お裾分けもあるでね、占い師もついてましたよね。あと、凍てつく波動で相手の状態をね、全部消し去ってしまうこともありますし、ヒーブレイクついてるので、メラガイア。このオルゴデミーナのね、下から3番目のメラガイアがメラ系最強なので、まあこれが当たればね、まあ4枠だったら999以上通るので、まあ1枠だったらね、これはこれでね、晴天の霧なんか使ってるとね、限界突破するんでね。まあそれも、やりようです。はい。ということで、いろんな、あの、リクエスト複合できたことによりね、その中でね、よりすぐりの、まあちょっとしたね、ガチパ作りましたね。もうガチガチパだったらね、また2、3日かかった配信になっちゃうので、まあそれだったらね、ちょっと本当に時間がないんでね、だったらドラえもんやんないよって話なんですけどね。まあちょっと息抜きしないとね、やっぱ自分もね、まあ、息詰まったりするので、まあ、そこら辺ご協力いただければ嬉しいと思います。ということで、今回これで終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。